皆様こんにちは。私は今コロンバスサークルに立っております。今回はこの後セントラルパークウエストを北の方に向かって歩いていきたいと思います。コロンバスサークルは59丁目とブロードウェイ、それからエイスアビニューが交差する場所にあります。その名の通り、サークルの真ん中にはクリストファー・コロンバスの像が立っています。今正面に見えているのが59丁目です。59丁目はセントラルパークの南側を東西に走っています。59丁目から南がミッドタウン、59丁目より北側がアップタウンということになります。アップタウンもセントラルパーク西側がアッパーウエストサイド、セントラルパークより東側がアッパーイーストサイドと呼ばれます。今回これから歩くセントラルパークウエストはアッパーウエストサイドになります。ここはセントラルパークのコロンバスサークル側の入り口になります。正面に見えるのはメインモニュメントです。メインモニュメントは1898年にキューバのハバナ湾で沈没した海軍の軍艦メインに乗船して命を落とした260名余りの海軍兵のメモリアルとして建てられたものです。その前ではストリートベンダーがハラルフードを販売しています。正面に見えるツインタワーはドイッチェバンクセンターです。ドイッチェバンクセンターの中にはショッピングモールがあります。正面にコロンバスサークルの地球の彫刻が見えます。その右手の黒い建物はトランプインターナショナルホテル&タワーです。こちらは自転車のレンタルです。今歩いている通りがセントラルパークウエストになります。セントラルパークウエストはセントラルパークの西側を南北に走る通りです。コロンバスサークルを挟んで南側は8番街エースアベニューになります。この地区はセントラルパークウエストヒストリックディストリクトとして1982年にナショナルレジスターオブヒストリックプレイスに加えられています。こちらからセントラルパークがよく見えます。
セントラルパークウエストの建物は1800年代の終わりから1930年代に建てられたものが中心です。こちらはプライベートの小学校です。学校の前に黄色いスクールバスが止まっています。こちらはプラサダという1907年に建てられた高級アパートです。こちらはホーリートリニティルースラン教会です。こちら65丁目は車がセントラルパークを横切ってイーストサイドの方に抜けることができるようになっています。そして66丁目は逆にイーストサイド側からセントラルパークを横切ってやってきた車の出口になっています。そしてこの奥にある建物はタバーン・オン・ザ・グリーンという
セントラルパークの中にある有名なレストランです。そしてこちらの建物はザ・マジェスティック。こちらは1988年にニューヨーク市のランドマークに指定されています。そしてこちらがこの通りで最も有名なザ・ダコータです。
ザ・ダコタは1884年に完成した建物ですけども、こちらは多くの有名人がこれまで住んできました。そして最も有名なのがビートルズのジョン・レノンです。ジョン・レノンは1980年にこのビルの前でファンの銃弾に倒れました。ザ・ダコータが面している通りは72丁目になります。でこちらは1907年に完成したザ・ラングハムという高級アパートです。そしてこちらは1930年に完成したザ・サンレモです。こちらは上層部のツインタワーが特徴的で、セントラルパークから非常に美しく見えます。こちらの建物もこれまで著名人が多く住んできました。中でも有名なのがアップルコンピューターを創業したスティーブ・ジョブスです。スティーブ・ジョブスはこの上のペントハウスを購入して、住みはしませんでしたけども、そこを改築して売却してます。そしてこちらの美しい建物は1908年に完成したザ・ケニルワース。そしてこちらの建物はニューヨークヒストリカルソサエティです。ニューヨークヒストリカルソサエティは
1804年に創業されたニューヨークで最初のミュージアムになります。1908年から今の場所にあります。そしてそちらに見えてきたのが自然史博物館、アメリカンミュージアムオブナチュラルヒストリーです。こちらの博物館はニューヨークで最も人気のあるアトラクションの一つで、年間で500万人以上の人が訪れるようです。特に有名なのが恐竜の化石ではないでしょうか。こちらにある恐竜の化石は非常に見事で、特にさまざまな映画の撮影にも使われています。正面入り口を入ると大きな恐竜の化石が出迎えてくれます。恐竜の化石以外にも動物の標本が数多く展示されています。クジラをはじめ海洋生物の展示も見事です。また立派なプラネタリウムもあります。1日では全てを見切ることができないぐらいたくさん展示されてますので、もし来られる際は十分に時間を取って来られるといいと思います。こちらがミュージアムの正面入り口になります。こちらはセオドア・ルーズベルトの銅像です。しかしこちらは近々撤去されることが決まっています。
こちらはミュージアムの一部のロードセンターです。大きな球体の建造物がプラネタリウムになります。それでは今回はこの辺にしたいと思います。皆様ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。よろしければいいねとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。また励ましのコメント等ありましたら大変助かります。